たか鳴き声をでかい体も命は一つ何万年もの長い眠りの目を覚まされたティラノサウルスの恐竜エゾサウルス。北海道夕張地方に異常な地殻変動が続いていた。中心部は廃坑地帯で、数年前に炭鉱を閉鎖した地域である。恐竜発見の緊急指令が入った。諸君、恐竜がついに日本に現れたぞ。北海道中央部だ。北海道では肉食恐竜の化石が発見されていますね。うん、1976年岩見沢に近い三笠市の近辺で発見されたティラノサウルスに似た新種の肉食恐竜だ。エゾミカサ竜と名付けられている。今度現れた恐竜はおそらくこのエゾミカサ竜の生き残りと思われる。今度は私も行く。博士、私も連れてってください。よし。と思われる恐竜が人畜に被害を与え始めている。現在までの報告で死者1名、重傷2名、馬2頭が殺された。我々の任務だが、被害を最小限に食い止め、かつ恐竜の保護に努めることだ。エゾミカサ竜は北海道岩見沢付近で化石が発見された肉食恐竜で、白亜紀後期サントニアン海に生存していた。約8000万年前です。体長は約10メートル、体重5トン、性質は凶暴と思われる。位置はここ、夕張炭鉱地帯の北部だ。
あ、どうもご苦労様です。ボンフリー隊隊長の正木です。恐竜たちの専門家に来てもらえれば一安心ですよ。いや、何しろ日の宮村ぐらいの背丈でトラックをぶっ潰したってんですからね。こちら道警本部ヘリ1号、こちら道警本部ヘリ1号。恐竜は現在西山町に向かっています。恐竜は約10メートル、まるで凶暴な怪獣だ。うん、エゾミカサリウに間違いない。町へ近づいていく。女の人と子供を避難させてください。お願いします。早いとこ早いとこぶっ殺してください。ご安心ください。来た。皆さん、恐竜の処置については我々に任せてもらいたい。恐竜をいたずらに刺激するような行動は危険ですから、絶対にしないでもらいたい。ジョージ、作戦開始。了解。牛小屋を襲って牛を食べています。腹が減って凶暴になっているんだな。ゴーサ、町から引き離すんだ。分かった。まさしくエゾミカサリウだ。ビデオに録画してくれ。了解でござるす。ボンフリーのやつが地元の日本で人を吹かせてやるぜ。ん？レディ、何考え込んでるんです？今度はなんだか気が進まないんだよね。まさかこの間ボンフリーのやつらに助けてもらったからって。うん、そんなんじゃないんだよ。町へ入ってどうしようってんだよ。食べ物を探しているのよ。エゾミカサリウは肉食だよ。え、人間の肉を食うってのか。怖っ。町から引き離すんだ。了解。よし、なら麻酔砲をスタンバイ。了解。
水が全然効かないわ。この野郎、よし。発射装置がやられたらしいぞ。点検しろ。はや、配線がいかれてる。治るか。やってみる。急いでくれ。配線を取り替えりゃなんとかいけそうだ。だらしねえな、とうとう町に入れちまったぜ。ボンフリはいい笑いもんで。恐竜だ！何ボタボタしてんだよ。ボンフリ号、どうしたんですか。早く殺してくれ。何やってんだよ。電子ショック砲、発射。恐るべき抵抗力だ。なら連続発射。ショックに対してこの恐竜は耐性がついてしまったんだ。あんな恐竜一匹で手こずってます。変ね、町がこんなに被害を受けてるのに。あいつらにとっちゃ人間様より恐竜の方が大切なんですよ。あ、おすぎばあさんの家の方行くぞ。おすぎばあさんはどうした。誰か避難させたか。まだいるのか。おい、ボンフリー号、ボンフリー号、その小屋に寝たっきりで動けない老人がおる。年寄りが食われちまうぞ。早く撃ち殺せ。何してんだ。ボンフリー号、早く恐竜を殺してくれ。年寄りが食い殺されてもいいのか。マサオ。はい。警団用意。警団って、ジョイさん、あの恐竜を殺す警団を撃つの。警団を持ってくるんだ、マサオ。やむを得。バカ野郎、何が文句言いたいだ。どうします。死んじまったんじゃもう用はないさ。あの恐竜は炭鉱の方から来ちゃって言ってましたね。じゃあ早速炭鉱へ行ってみましょうよ。好きじゃないか、あいつ。ゆっくり後をつけろ。
口で歩いていく。死ぬと分かっているのに、かわいそうに。いや、確かにこの辺りですね。メリック、もう帰ろうよ。レディ、ずいぶん弱気になりましたね。恐竜殺しをやめようってんですかい？恐竜ですぜ。まだ死ななかったのか。と、ボンフリがついてきますぜ。こりゃ面白いや。ボンフリの目の前でぶっ殺してやりましょうや。お、レディーバトラー。レディーバトラー、あの恐竜は間もなく死んでいくんだ。ほんじゃ今殺しても同じじゃねえか。とどめを刺してやら。あの恐竜は死に場所を求めているんだ。見逃してやってくれないか。うるせえや。レディ、早くバズーカ砲を恩返してやりましょうよ。死んでいく恐竜を哀れたとは思わないのか。頼む、見逃してやってくれ。レディ、何をしてるんですよ。どうせ死んでしまうんだよ。他の恐竜を探そう。じゃ、俺がぶっ殺すやな。お待ち、見逃してやろうよ。憎い恐竜を見逃す冗談じゃねえや。おやめ。レディ、あんた、やっぱりボンフリーのやつに行かれてしまったんだ。おざま、レリック、撃っちゃいけないよ。くっ、もうお前なんざボスでもなんでもねえ。バカ野郎。まだ恐竜殺しを続けるつもりか。ごめんなさい。今まで私悪い女でした。やっと分かったわ、あなた方の立派さが。私みたいなバカな女を二度も助けてくれたあなたって人が、もうあなた方の邪魔なんかしません。ゴンさん、どうだ、入れそうか。行ってみますか。よし、行こう。もう7キロも入ったぜ。草が生えてるなんて。中生代の植物だわ。どうして明るいのかしら。多分光を出す苔が天井一面に生い茂っているんだよ。あ、あそこだ。安心したような顔してる。
よかったわね、ここまでたどり着けて。なんとかして経団を使わないで保護したかった。でもこうしないとおばあさんが食い殺されちゃうとこだったんだもん。そう、仕方なかったんだ。あ、気象条件もいいし、食料もたくさんある。ここはまさに恐竜の楽園だ。赤ちゃんもいるわ。こんないいところから迷い出たばかりに、あいつはきっとわんぱく坊主で親の言いつけを聞かなかったんだよ。みんな、そっとしといてやろう。楽園は永久に誰にも知られないだろう。これを知ってるのは我々だけだ。日本の地底に恐竜の楽園があったんだな。さあ、基地へ引き上げよう。一郎くん、春子ちゃんと一緒に現地へ向かった。最終回、